ちは。本日も元気よく朝から清水に行ってまいりました。ルアーは主にメタルバイブを使用しました。誘い方は高速巻き、トゥイッチ、リフト&フォールなどです。今使用しているのは IP そっくりさんのトライアルのメタルバイブです。メタルバイブは非常に根がかりなどでルアーなくすことが多いから、これぐらいの値段帯のメタルバイブは非常に重宝します。おお、粘る粘る粘る。姿が見えました。白いですね。ちょっと生き方が変なので、ひょっとしたら釣りがかりかもしれないです。バレた。いやー、下手くそですね。今からリベンジマッチです。イワシの姿もちらほらと見えたので、朝よりかは釣れそうな雰囲気がしています。あー、バレた。またか。こんなんばっかりやな。こういうのが続くと泣きたくなりますよね。
しくった。まだバレた。もうバラしたばっかりやな。今のはちょっと怪しいな。何度目の正直やろ。ようやく釣れた。おっとっとっと。まあまあサイズのが釣れました。町のじゃなくてキビレでした。サイズは40センチぐらいかな。